はい、今日はですね、無印良品のコーヒーメーカーを使ってコーヒー抽出しました。今日の動画でもちょこっとだけ出てきますので、ぜひ楽しみにしていてください。はい、皆さんこんにちは、林です。皆さんこうリモートワークですね、今も続いていらっしゃいますでしょうか。まあ去年からですね、まあ約1年半ぐらいですね、急にこうリモートだったりとか、まあ、在宅勤務っていう形になってね、まあ慌ただしい感じになっていたかなと思うんですけど、まあ最近ね、緊急事態宣言も解除されて、こう完全に出社に戻ったよという方もいらっしゃれば、まあ出社と、まあ、リモートワーク、まあ両方ですね、掛け合わせてやっているという方も多いんじゃないかなと思います。まあ実際僕自身も週4リモートワークで週1だけ出社なんですけれども、まあこの1年間で本当にこう自宅での作業環境をどういう風に整えるかっていうのをね、すごく考えた1年間だったなっていう風に思います。まあ、特に東京に引っ越してきてから、まあ、同時にですね、また会社転職しましたので、まあそれを機にですね、自宅での作業環境ね、もともと福岡で使っていたこう椅子とかね、ガジェットとかをね、そのまま使っていたんですけど、ちょっとこのままではね、ダメだなっていうことで、いろいろね、今年になってもね、リモートワーク快適にするためのアイテムっていうのをね、揃えたんですよね。ってことで、今日の動画では、まあ僕自身がですね、実際週4でリモートワークしてるっていうのもあるんですけれども、リモートワークを快適にするためのアイテムをですね、こう無印以外も混ぜながら約10個ほどご紹介しようかなと思います。ただ、アイテムを紹介するんじゃなくて、このアイテムはこういう時に使うんですよっていうことも事例を交えながら、詳しくご紹介しようかなと思いますので、これからですね、まだまだテレワーク続く方、まあ、それかもしくは自宅での作業環境を整えたいという方はですね、ぜひ最後まで見ていただけると嬉しいです。ということで早速詳細いってみましょう。ではまず一つ目はですね、こちらのボヤタのスタンドなんですけど、ボヤタのスタンドって結構ね、 PC スタンドが有名なんですけど、タブレットスタンドもね、かなり使えるんですよね。で、僕の場合はこちらのボヤタのタブレットスタンドをですね、使っているんですけど、ここにですね、さっきのように iPad を置いて、Zoom をつなげたりとか、サブディスプレイとして使っています。やっぱりね、安定性に優れているんですよ。ここにこう滑り止めとかがあるので、まずこれで安定性はね、担保されているんですけれども、ここの角度をこういうふうに自由に調節できるので、まあ、画面の向きとかもね、合わせられると。で、さらにコンパクトに、畳むこともできます。こうやってね、はい。畳むこともできるので、まあ、そんなに重くはないので、ちょっと外出先で iPad をですね、スタンドとして使いたい。まあ、例えばよくあるのが、この iPad をこういうふうにスタンドとして立ててですね、まあ、ちょっとここにマジックキーボードがあるので使うんですけど、なんかこんな感じでですね、iPad とこうキーボードをね、使って作業される方も多いんじゃないかなと思います。そういった時の iPad をこうディスプレイとして置くための、はい、スタンドとしても使えるかなと思いますので、これは非常にお勧めしたいアイテムですね。この動画の概要欄にですね、リンク貼っておきますので、ぜひそこからチェックしてみてください。ということで、まず1つ目はこちらの、ボヤタのタブレットスタンドになります。はい、次2つ目もですね、ボヤタのスタンドなんですけど、こちらは今度 PC スタンドになります。我が家ではモニターを使っているので、まあ、出番はそんなにないんですけど、例えばサブディスプレイとして、モニターとパソコンをつなぐときにはこちらのボヤタのスタンドを使ってますね。これはこういうふうに、はい、アームをですね、自分の合わせたい高さに調節をしてパソコンを置くんですよ。ここにこうやって、はい、こうやって置くと、あとは広げて、作業ができますよっていう感じですね。まあ、このボヤタのスタンドはですね、アームがすごく硬いんですよ。まあ、さっきもね、見ていただいたから分かると思うんですけど、こうやって押し込まないと動かないんですよね。これってデメリットじゃなくて、実はメリットなんですよ。アームが弱かったらキーボード絶対打てないじゃないですか、こうやってね。で、安定感のある感じでこうキーボードが打てるので、やっぱりこのボヤタの PC スタンドのいいところは姿勢が良くなるっていうところですね。ここからでも全然キーボードを打てますし、まあ、こういうふうに入力しているんですけど、すごくこう姿勢、目線が上がるので、こうやって猫背になる心配がないです。あとはウェブ会議とかされる方ですね、目線がすごく上がるので、顔の正面にね、カメラが来るので印象も良くなるかなと思いますので、まあモニターとかね、ちょっと買うお金がないんだよねっていう方は、こういった PC スタンドは買うといいんじゃないかなと思います。で、さっきの iPad と同様に、まあ、この PC スタンドを使いながら、例えばキーボードは別にこうやってね、ここで、はい、デスクに置いてやると、まあ、若干こうデスクトップパソコンみたいな感じで使えて姿勢も良くなりますので、すごくおすすめです。こちらのボヤタの PC スタンドもですね、動画の概要欄にリンク貼ってますので、ぜひチェックしてみてください。
はい、では次3つ目ですね。さっきの2つまではですね、姿勢を良くしたりとか作業を効率化できるアイテムだったんですけど、ここからは仕事中にリラックスできるアイテムということで、こちらの無印のコーヒーメーカーをご紹介しようかなと思います。こちらが豆から挽けるコーヒーメーカーってやつなんですけど、もう買って1年ぐらい経ちましたね。このコーヒーメーカーね、どこがテレワークにおすすめなのかっていうと、やっぱり好きなコーヒーを好きなタイミングで飲めるって、これ結構大事なことだと思うんですよね。まあ、特に無印のこのコーヒーメーカーだと、今ここに豆があるんですけど、この豆からですね、豆を挽いてくれて、ドリップまでやってくれるんですよ。こういう風に入れてですね、あとは蓋をして、スイッチを押せばですね、ここにコーヒーフィルターを入れる場所がありますので、ここにコーヒーフィルターを設置してスイッチを押すと、もう豆から引いてコーヒーの抽出までやってくれるという感じになります。冒頭で飲んでいたコーヒーはこちらのコーヒーメーカーで抽出をしていました。価格も2万円ぐらいなんですけど、まあ、これに関しては別に無印じゃなくてもいいと思います。例えばドルチェグストみたいなね、あのネスレが出しているようなものでも全然いいと思いますし、もうちょっと安いものもあります。パナソニックでも優秀なコーヒーメーカーとか売られていますので、まあ、コーヒーメーカーですね、豆から引けるタイプ一つ持っておくと、例えばお気に入りの喫茶店とかカフェとかで豆を買って、それを自宅で簡単に楽しむことができるので、非常にねテレワークはかどるんじゃないかなと思っております。ってことで3つ目はこちらの無印の豆から引けるコーヒーメーカーですね。こちらもですね、この動画の概要欄にリンクを貼っておりますので、ぜひチェックしてみてください。次4つ目はもうデスク全体の話になります。やっぱり、リモートワークを快適にするためには、このワークスペース自体を広くする方が快適にできるなっていうふうに思ってます。僕が使っているのは無印の折りたたみテーブルってやつで、サイズが、幅が120センチですね。で高さが75センチと、結構ね一人で作業する分には十分な広さは確保されてるんじゃないかなと思います。ここに、LG のモニターと、あと Amazon ベーシックのモニターアームとか、あとは、無印の LED のライトとか iPad、充電器、パソコン、スピーカー、あとはマイクっていうのを置いて使っています。これぐらいの広さがあると、こんな感じでいろいろガジェットを置いてもワークスペース結構広いんですよね。例えばキーボードとかマウスとか出しても全然ここに広さありますし、ここで例えば、ボールペンとメモ帳で何かメモを取るっていうことも全然できるんじゃないかなと思っております。これ実は畳めます。はい、名前の通り畳んだ状態はですね、昔動画撮ってますので、ぜひそちらをチェックしていただきたいんですけれども、まあ、今はこんな感じでちょっとガジェットとか置いちゃってるのでもう畳めないですね。4つ目ですかねは、こちらの無印の折りたたみテーブルですね。これはワークスペースとして非常に優秀かなと思ってます。5つ目は、椅子ですね。やっぱり椅子にこだわるのはリモートワークでは結構大事なんじゃないかなと思ってます。僕が使ってるのはこれはですね、あのセールチェアっていうものですね。ハーマンミラー社から出ているセールチェアっていうのを使っています。価格が 8万3600円ぐらいなんですけれども、まあ、これはあのオフィスと同じ椅子だったので、結構座り心地いいなって思ってたんですよね。それで買ってみました。もともとは無印のあのイデーですね、姉妹ブランドのイデーのあのダイニングチェアとか使っていたんですけど、やっぱり腰が痛くなるんですよね。ってなると、ダイニングチェアで長時間座るのは、まあ、体にも良くないので、やっぱり仕事をするには仕事のための椅子を買うべきだと僕は思っています。でこちらのセールチェアをちょっと今回買ってみました。はい、で実際に座るとこんな感じですね。はい、今座ってみたんですけれども、やっぱり非常に仕事しやすくなりましたね。背もたれもあるし、逆にこれね、頭までつけない方が僕はいいなと思って買ったんですよね。特にこの背もたれの部分が、これ樹脂で作られているので、いい感じで背中にフィットしてくれるんですよ。っていうところも、あの背中が疲れにくい要因かなと思ってます。これがね、ちょっと硬い材質だったら、どうしてもちょっと背中のね、骨周りが痛くなってくるので、まあ、樹脂製で本当に良かったなと思ってますし、この手すりもそうですね。手すりがあることによって、こうちょっとリラックスすることもできるんじゃないかなと思います。まあやっぱり仕事のためには仕事のための椅子っていうことで、まあ、僕はセールチェア使ってるんですけど、まあ、他にもね椅子たくさんあるかなと思います。IKEA とかニトリとか、無印にあんまりワークチェアってなかったかなと思います。こんな感じのものはなかったので、まあ、これはね専門店とかで買うといいんじゃないかなと思います。ということで、椅子ですね。こちらハーマンミラーのセールチェア5つ目ですね。テレワークを快適するためのアイテム。ぜひ椅子もこだわってみてください。
次6つ目はワークスペースとかではなくて仕事を快適にできるアイテムということで、これからの季節加湿器をチョイスしてみました。特にこの無印良品の加湿器アロマディフューザーの大きいタイプ加湿機能付きなんですけど、ここにアロマオイルをセットすることによって自動でアロマを抽出して、ここからですねアロマの香りを出しながら加湿をしてくれるんですよね。ちょっとスイッチをつけてみます。ここを押すと、はい、今自動でアロマオイルをこのタンクの中に入れてくれています。ということで、自動でアロマオイルを出しつつこんな感じで部屋中をですね湿度保ってくれますので、まあ、これからの季節は結構使えるんじゃないかなと思います。まあ、ただ価格が1万5000円と若干高いんですけれども、まあ、僕の家ではですねこちらをデスクのちょうど脇のこの下の部分ですねに置いて使っています。はい、使い方も非常に簡単です。ちょっと1回スイッチ止めますね。これ開けるとここにタンクがあるんですけど、はい、ここに水を入れて、あとはこういうふうにセッティングするだけです。実はこれタンクを出さずにこの蓋から直接ですね水をこうやってやってもいいんですよね。まあ、なのでちょっと足りなくなったなって時にはここからペットボトルとかで水を給水もできますので、そういった使い方もできます。はい、ということでこれからの季節は、自宅をねより快適にするためには加湿器、必要不可欠だと思います。特に好きな香りで囲まれながら、仕事をするっていうのは非常にね集中できるんじゃないかなと思いますので、この無印の加湿機能付きの、アロマディフューザーすごくおすすめしたいですね。ということで6つ目はこちらになります。はい、では次7つ目はこれからの季節やっぱり使えるアイテムなんですけど、それがこちらです。はい、USB ではなくて USB で接続できるこのブランケットなんですよ。はい、これ無印良品から最近出たばかりのあらゆる USB ブランケットというものになります。名前の通り USB で接続できるブランケットなんですよね。でそして USB で接続するとここにヒーターがついていまして、ちょうどここにですね温めてくれるんですよ。まあ、なのでちょっと今からこれ USB で接続をしますね。はい、USB で接続をするとスイッチが入りますので、ここですね、はい、赤く光ってるのが分かるんじゃないかなと思います。やっぱりね足元が冷えてくるとどうしても作業に集中できなくなるので、まあ、これからの季節こういったブランケット使って在宅で仕事する方増えると思うんですよ。まあ、ただ普通のブランケットじゃなくて特にデスク周りだと USB のポート1つや2つは絶対あるじゃないですか。パソコンからつなげたりとかね、そこから給電してこんな感じでヒーター付きのブランケットが使えるので、これは本当におすすめしたいなっていうふうに思います。膝掛けとして僕は使ってるんですけど、これを羽織ることもできます。詳しいこの USB ブランケットの使い方は別途動画撮っていますので、ぜひそちらもねチェックしていただきたいんですけど、まあ、今回7つ目はですねこちらのこれからの季節使えるあらゆる USB ブランケットをちょっとチョイスしてみました。次8つ目はやっとここでガジェットの紹介になります。こちらのベルキンの充電ドックですね。これ実はマグセーフに対応した充電ドックで、はい、今スマートフォンをつけてみたんですけど、例えば iPhone12 とか iPhone13 シリーズとApple Watch とこちらの AirPods をですね一つのケーブルで充電できるっていうのが特徴かなと思います。特にここは Qi 充電ですね、ワイヤレス充電になってますので、別に AirPods じゃなくてもワイヤレスで何か充電したいものがあればここに置けば充電できるっていう感じですね。やっぱりこれのいいところはスマートフォンをですねこんな感じでスタンドとして立てながら充電もできるし、あとは Apple Watch とか AirPods ですね、特に AirPods に関してはウェブ会議とかで使う頻度結構増えてますので、それでここで充電しながら使うときには取り出すと、まあ、なので充電が減る心配がないっていうところが、まあ、このベルキンの充電スタンドの魅力かなと思います。まあ、普通だったら iPhone と Apple Watch と AirPods で3つのケーブルが必要なんですけど、これ1つでまとまるっていうのが非常にいいんじゃないかなと思います。まあ、ただ価格が1万5000円ぐらいなのでちょっと高いんですけれども、僕はこのアイテム非常に気に入っています。個別の動画も撮っていますのでぜひそちらもチェックしてみてください。ということで、8つ目はこちらのベルキンの充電スタンドですね。これ非常におすすめしたいアイテムで、この動画の概要欄にも、詳細のリンク貼っておりますので、ぜひチェックしてみてください。はい、では次最後はですねガジェットでも、収納グッズでもないんですよね。テーブルなんですよ。あれさっきデスク紹介したよねって思われるんですけど、サブテーブルですね。はい、僕の場合は無印良品の天板と足を組み合わせてできる机と、あとは無印のサブスクで椅子をですね2つ持ってます。これはもう完全にダイニングテーブルとダイニングチェアなんですけど、これをですね持つことによって自宅の中で気分を切り替えて仕事ができるんですよ。例えばさっきの折りたたみテーブルでずっと仕事をしていると、ちょっと集中力切れてきたなという時に
ちょっと別の場所で仕事したいなっていう時あるじゃないですか。でもそんな時に家の中に机がなかったらちょっとカフェ行こうかなっていう感じになるかなと思うんですけど、もう一個デスクを作ることによってこっちで今度は気分切り替えて仕事ができるんですよね。例えば僕の場合だと今ちょっとノートパソコン持ってきたんですけど、こうやってここにノートパソコンを置いてこういうふうに座ってですね、普通にここで作業したりしています。はい、っていう感じで、もちろんね普段の仕事はさっきの折りたたみテーブルでやるんですけど、ちょっと疲れてきたなとかちょっと気分転換したいなという時にはこっちの、デスクですね、まあダイニングテーブルで仕事をするようにしています。サブテーブルを1個持っておくと家の中で本当に気分を切り替えながら仕事ができるので、まあこの家に引っ越してきたタイミングでこのダイニングテーブルとダイニングチェア買って本当に良かったなというふうに思ってます。まあこれぐらいのね大きさの机でもねなくてもいいかもしれないです。もう1個ちっちゃいデスクでもいいので、あのサブテーブル、サブデスク持っておけば気分の切り替えになりますので、ぜひ買ってみてください。ということで、9つ目と、10個目はなんとデスクとチェアですね。サブテーブルとサブチェア、この2つになるかなと思います。別にこれを押してるわけじゃないのでリンクは貼らないんですけど、ぜひ皆さんもですねもう1個デスクとチェア買ってみると、家の中で仕事の気分切り替えられるので非常にいいんじゃないかなと思います。はい、ということで今日はですね、あのリモートワークを快適にするためのアイテムということでご紹介したんですけど、まあ、普段から無印で買った商品のレビューとかガジェットの紹介、シンプルライフについて発信していますので、ぜひチャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いします。あとはインスタグラムもやっております。無地林と調べていただくか、あとはこの動画の概要欄にリンクを貼っておりますので、ぜひそこからチェックしてみてください。はい、ということで今日はですね動画以上になります。また次回の動画でもお会いしましょう。それではバイバイ。